2月8日に、総竜型潜水艦が商船王者アルミテス号の底部に衝突した一報が入る事態が起きました。商船には怪我人はいなく、総竜潜水艦では、3人が軽傷を確認、大事故までいかなかったのが不思議なくらいです。事故原因はまだ解明中ですが、総竜潜水艦の船舵が折れ曲がるほど、衝突の衝撃を感じます。バッフルクリア後に、潜望鏡深度まで浮上中の、衝突事故だった。訓練中の連携ミスが原因とされるが、実際は、まだまだ時間がかかりそうだ。では詳しく見ていきますね。総竜潜水艦みたいです。2021年2月8日の午前中、高知県の足摺岬沖において海上自衛隊の、竜型潜水艦の一番艦、総竜が、民間の貨物船と接触する事故が発生し、多くのマスコミで報じられた。総竜が接触事故を起こした相手の艦船は、香港の貨物船である、オーシャイ・アルテミス号であり、不幸中の幸いと言うべきか。相手側には、損害は発生しなかった模様だ。総竜側でも、乗組員の3名に、軽度の怪我が起きた程度でそこまで。深刻なダメージはなく、今後、海上保安庁や海上自衛隊の事故委員会を通じて、事故原因の究明が進められるという。事故後の映像や写真などによれば、総竜には、セイル部分への損傷が、肉眼でも確認でき、浮上時に、オーシャイ・アルテミス号の底部に、衝突したことが見て取れる状態だった。今回の総竜の事故でまず問題視されるのは、事故の衝撃で、総竜自身が通信機能を喪失してしまい、事故の報告自体が、発生から3時間以上も遅れた事実だろう。報道によれば、事故地点は、足摺岬からおよそ 50km ほど沖合の海上であり、その海域は、携帯電話の電波の圏外であったため、通報可能な電波圏内へ移動するまでの時間を要したのだという。また、その通報自体も、乗組員の保持していた携帯電話から、行われたもの出るといい、こうした不測の事態における緊急連絡方法が、海上自衛隊の組織の中でどう定められていたのか疑問に感じる。ことに、日本の領海の防衛を担う最前線の潜水艦が、わずかな接触事故で、通信機能を喪失してしまった事実は、応急のリカバリー体制を含めて、非常時に対応できるものなのかとの不安を禁じ得ない。また、素人目にも、当日の海上の状態は、悪天候などではなく、非常に安定した状況下であったように感じられ、その部分からもいかにしてこのような事故が起こり得たのかと、不思議に思う。オーシャイ・アルテミス号は、全長が、優に200メートルを超える、総竜の倍以上もある、大型の貨物船であり、そのような相手を、認識できずに浮上した点も、非常に気がかりだ。
潜水艦が浮上する際に潜望鏡を海面に出せる深度まで達することを露潮と呼んでおり、今回蒼龍は露潮時にはオーシャイ・アルテミス号を発見していたという。しかしオーシャイ・アルテミス号を潜望鏡で視認し気づいた時点では衝突を回避できる距離をすでに過ぎており、やむなく衝突に至ったものだと岸防衛大臣は記者会見で述べていた。実は海上自衛隊の潜水艦による露潮時の事故は2006年にも発生しており、この時は練習用の潜水艦朝潮が宮崎県沖の海域にてタンカーとの衝突を起こしたものだった。以後海上自衛隊ではこの時の朝潮の事故を教訓に潜水艦運用の手順の厳格化を実施してきたとされていたが、不幸にしてまたしても露潮時の事故が起きてしまった格好だ。ただ今回の蒼龍にし露前回の朝潮にしろ、衝突した相手が自身よりもはるかに大きな艦艇だったことは、その後の大きな損害、被害につながらなかった点は幸運だった。2001年に発生した潜水艦の接触事故として痛ましい惨事となった。愛媛丸の場合は、アメリカ海軍の攻撃型潜水艦グリーンビルに浮上時に衝突され、艦自体が沈没してしまった。これにより愛媛丸の事故では死者9名を出す結果となったが、この例では愛媛丸が排水量約500トン、グリーンビルが水中排水量約7000トンと10倍以上も大きかったからだ。これほど船体の大きさに差があったことから、グリーンビルでぶつけられた愛媛丸は簡単に沈没してしまい、前述のように救命もの死者を出す結果となってしまったのだ。もっと遡れば、1988年に神奈川県の沖合で発生した海上自衛隊の潜水艦なだしおと釣り船である第一富士丸との衝突事故では、第一富士丸が沈没し、乗客30名が死亡している。この時も、第一富士丸が約150トン、なだしおが水中排水量約2900トンと差が大きかったため、ぶつかられた側の第一富士丸はひとたまりもなかったことがうかがえる。なだしおの事故においては、その艦長らが航海日誌の記述を事後に換算したとの疑いも浮上し、故意に事故の責任回避を意図した工作を行ったとして、当時は大きく社会問題化した。今回の蒼龍は、長い期間をかけた定期点検後の航海だったとも報じられており、乗組員の寝床不足による人的ミスの可能性なども指摘され始めているが、続報を待ちたい。そして、日本の領海防衛に必須の潜水艦だけに、一日も早い対応策の実施と、蒼龍の運用再開を切に願ってやまない。